車便を利用する大勢の人々。彼らは自分がテロに巻き込まれるとは思ってもいません。アルカイダのメンバーラムジ・ユセフは大掛かりなテロを計画していました。ターゲットは12機の旅客機とその乗客、いずれもアジア経由の便です。クリスティーヌ・ネブロニに話を聞きました。ラムジ・ユセフは前代未聞の大規模なテロを実行しようとしていました。同時多発テロよりも深刻なテロです。アメリカの旅客機12機を太平洋上で爆破しようというのです。爆弾は荷物に入れて預けるとスキャナーで発見されるため機内に持ち込むことにします。問題は空港のセキュリティです。そこでユセフは簡易爆弾を使うことにしました。爆発物のプロダニー・ケイに聞きました。爆弾の材料は日用品でした。例えば電源は9ボルトの電池、タイマーはどこでも手に入るシンプルなデジタル時計、爆弾の点火に使ったのは電球のフィラメントです。爆薬はレンズ用洗浄液の容器に入れました。中に入っているのはニトログリセリンです。ニトログリセリンは衝撃感度がとても高いんです。扱いに慣れた人でも事故を起こします。組み立てる時は命がけだったでしょうね。用意された材料はどれも一見無害なものばかり。ユセフが悩んだのは起爆装置のワイヤーです。金属探知機に引っかかります。ではどうするのか。金属探知機が調べるのは武器を隠しやすい上半身や足です。そこでユセフはワイヤーを靴に隠すことにしました。この爆弾の威力をテロの実行前に確かめねばなりません。予行演習は1994年に決行されました。最初の関門は空港のスキャナーです。無事通過。ターゲットはマニラ発東京行きの便です。機内に爆弾を仕掛けたらユセフは経由地のセブ島で飛行機を降ります。起爆テロではありません。ユセフが予約した座席は26系。彼の調査によると燃料タンクの真上に位置する席でした。離陸後、ユセフは爆弾を組み立てます。タイマーは4時間後にセット。そして自分の席に戻りました。
で有罪を宣告されました。彼はアメリカ行きの旅客機12機の爆破テロを計画していました。数千人が命を奪われたかもしれません。想像を絶する恐ろしい犯罪です。ユセフは捕まりました。しかしこの事件によって CT スキャナーの弱点が明らかになりました。液体爆薬は無害な液体を装えます。また金属探知機は靴の中のワイヤーまでは探知できません。ところが保安当局は深刻に受け止めませんでした。保安当局の対応はいまだに疑問ですね。ユセフはアパートの一室で爆弾の実験を行ったとして警察に逮捕されたんですよ。それなのに全く注意を払わなかったんです。2009年、事件は再び起こりました。ウマル・ファルーク・アブドル・ムタラブはナイジェリア国籍を持つ若者です。2009年、イエメンを訪れた彼はアルカイダのメンバーに接触。アメリカの航空機を爆破することを決意しました。問題は空港のセキュリティの厳しさです。そこで与えられたのがバラゼの簡易爆弾。爆薬が粉末で起爆薬が液体です。液体は少量なので機内に持ち込めます。犯人は化学反応を利用するつもりでした。液体の起爆薬と爆薬が混ざれば 2,3 秒で発火します。これで爆発を起こそうと考えたのです。炎の温度は2000度以上。爆薬を爆発させるには十分な温度です。粉
員無事で本当に良かったです。調査の結果、保安体制に不備があったことが露呈します。情報収集の問題ではありません。情報の扱い方に問題があったのです。情報はあり、関係機関はそれにアクセスできた。事前に情報を得ることは可能でした。2ヶ月前、犯人の父親は息子のイエメン行きをアメリカ大使館に通報していました。息子の先行きを案じたのです。にもかかわらず、アブドル・ムタラブは搭乗拒否リストに載せられませんでした。